電子レンジに金属を入れてはいけないって聞いたことある。実はレンジのマイクロ波は水分を振動させて温めてるんだけど、金属を入れると電波が反射してスパークが起きて発火の危険があるんです。アルミホイルや金属製の皿も同じで、火花が散って電子レンジを壊すことも。だからレンジに入れるのは必ず対応容器だけにしよう。いいね。フォローで明日も一ネタ。